こんばんは、18時をお知らせしてみんな対戦よろしくお願いします。そしてそして今見てるね YouTube リスナーの皆さん、たくさんある動画の中から僕の動画を選んでくださいまして、みんな事故ってんじゃんすげえわ、全員揃ってさGC メトロショットやっていきます。18時お知らせしまして、みんなねたくさんある動画の中から僕の動画選んでくださいまして、誠に誠に感謝申し上げます。クラクションナイスからのリスクを決めていきまして、さあこれ潰すか、潰し、あいいね赤コーラ、潰してねえじゃんゆで卵っちさ久しぶりに入ってきてくれましたね。なんですけど無防備状態のところ申し訳ございません、当てさせてもらいますけど、いやこれキノコ使うわ、キノコ使って、いや GC メトロ、うわでもトゲゾ来た、さあトゲゾ読みであえて引かれたね。ただ初手からね電車に引かれたくない思いが強かったんで、もうなんだよそのピンボール緑さあ初手はリクエストの方参りたいんですけど、初見さんも多分この動画見てらっしゃるので、なんかまた揃って被弾してんだけど、あのこのチャンネルの概要を俺一通り説明していきたいと思います。マリオカートの動画をね毎日欠かさず、ずっと今ね毎日投稿2ヶ月間ぐらい継続できている状況で、このねマリオカートアップでマリオカート8デラックスだったりとか、でその他ねマリオカート7って皆さんご存知ですかね、 3DS のでそちらのゲームもねたまに週に1回ぐらい投稿してるんで、興味のある方概要欄に、リンクねマリオカート7の概要欄、再生リスト載せておくから、見てほしいんですけども、その他マリオカート系の動画を、18時ね毎日投稿してるそんなチャンネルと、お電車乗りすごいな、華麗なるステップ村人、いや村人のこの喜んでるエフェクトマジ可愛いということで、2レース目からいつも通り平和に、あ高評価ポチだって高評価ポチね、2レース目対戦よろしくお願いします。さてと今日もね平和にお便りの方読み上げたいと思いますので、みんなね心の準備大丈夫でしょうか。さあ何が来るかね待ち構えてほしいんですが、こちらからいきます。さくらあおいさんありがとうございます。前回絶対引く読みでもう恥よけといたんですが、ありがとうございます、読み上げます。空中最速カスタム、もう結局こうなるじゃん。ミーのピーチアミーボ猫クラシカルスポンジタイヤピーチパラソルでお願いしますと、いただきましたんで、ちょっとね詳しく解説していきたいと思います。でミーなんですけど、今回あの自分からね攻めていくね、偽物カズマルクスという名前で今回はそういう名義でやっていくんだけど、どうだろうみんなこれ本物って信じる説あるんじゃないかな。もうすでに信じてるんですよね、フレンドさんばっかりなんですよ。ちなみにもうほぼね、おさ3位まで上がったんだけど、わーい、あ1位のレバサシさんと静江の人が早いな。さトゲゾウがもう一発来ること願って、さと赤コーラ来てないよね、わー来たじゃん。この先ね赤コーラが消せるんだよね、この柵のところで消していきます。うわでも OK 一発消してレバサシさんの場、ミドルコーラ気をつけて、これ直線当たれ、うんサンダーか、いや私は乗れないか。最後あれだね、1位初等か行かないと思うんだよ。でミーにもですね種類が、うわこれ1位いける、いやマジかトゲゾウ間に合ってくれ、おかしいぐらいこれ混戦状態が続いてましたが、あのピーチアミーボって書いてあるんですけども、自分ねアミーボ一つも持ってないんですよ。なんで採用したんだよって言われちゃうんでかもしれないんですけど、ちょうどね偽物走りさせたかったんだよね、あのフレンドも多いということもあって、なのでもう一レースやっていこうと思います。いやーちょっと熱い熱いレースも熱い。第3レース目みんな対戦よろしくお願いします。とまた続けてお便りいきましょう。ここは三大砂漠コースカラカラ砂漠走っていこうと思うんですけど、1位出れそう、1位出れる、1位出れる、1位出れるすげえこの押しくらまんじゅう状態がすごい。さあもう一匹ねミーを連れてきましたんで、みんな見てくれ、もうこれも愛してやまないね、いやあのカズマルクスの妹分と言いたいんだけど、性別がね男、一応ねなんか服によってミーの声変わるらしいんですよ、高音低音中音って。でピンクの場合は一応ね声が高いらしいんですよ、ちょっと聞いてください、あの声黙ります。じゃあパクションで、あえて引っかかると、ほらちょっとさ低い声しない、低い声じゃない高い声か、さっきのあの偽物カズマルクスの場合若干今のミーよりは、まあ、高めに設定されてるね、黄緑なんで。さあテレサからのクラクション来い、
ついてる、マジでついてる。いやー、やらかして、何やってんの、実況に気を取られて。いやでもここは妨害。なんで、うわ、やらかしてるけど、バナナのボーリングは避けまして、なんでコインな、もうそれ以上順位落としたくない、頼む。さあ、うわ、サボテン避けて、さあブーメランも避けて、うやらかしてる、もうアイテム消去かなりいいんだけど、もうやめてよ。いやー、もうなんでそうやってみんなさ、いや集中攻撃してくんの、お願いだから、キノコいて勝ち、オッケー、引いた、これ勝った、勝ちました、カズマルクスで一気に2位までいった。うわー、最後ゆで卵っち食っちゃうぞ。いや久しぶりにね合流、誠にあざしたということで、今回は、さくらあおいさん、もしくはあおいさくらさん、どっちだろう、なんか、どっちも名字でも名前でもあるからわからないんですけども、お便り一発目、誠にありがとうございました。いや、楽しかったな。大変お待たせしまして、第4レース目、走っていこうと思います。200cc のパリピですね。よろしくお願いしますと、もうほぼフレンドさんが多いんですけど、当てます!はやとさん、反射!反射!はは!カズマルクス頑張れ、スリストで抜かさせていただきまして、みんなにね2つ目の新たなお便りさんをね読み上げたいと思いますので、ぜひとも聞いていってください。こちらボルテックスのうさぎだよさんからいただきましたけど、このコースからするとちょっと難しいんだよね、比較的。さあコイン減ったのはプラスに捉えて、リクエストです。コイン10枚いったらですね、その時点で即ね動画終了縛りお願いしますとありますね。でエレクトロドリームで48コースの中でもトップ10に入るぐらい地面にねコインがたくさん落ちてるんですよ。もちろん落ちてないコースもあるんですよ。だからエキサイトバイクとか642とかは比較的コインがね集まりにくい傾向ではあるんですけども、サンダー来そうだと思ったらトゲか、逆にで当たらないように気をつけて、ショートカー1個挟みつつ、カズマルクス頑張れ、本当に応援ありがとうなんですけど、ここ裏切っちゃうね。さあトゲ刺さって抜いちゃうの本当にめちゃくちゃ申し訳ないね、現実世界。マジ、あ、オッケーオッケー、うわキノコ回避したと思ったけど、さあうわうわフラーボールから逃走中で、安全に入れ替えして、今回あれダブルボーダブルアイテム割れてなかったじゃん。で危ねえ、うわコイン、うわこれ使いたくねえ、最後マジで間違えて L ボタン押すなよ俺。うわあ、パックンにこれ仕事してもらいたいけど、うわ最後の最後、最終結果は、あでも、あもうなんでそうやっていじめんのみんな。いや最後の結果は、うわこの、うわ最後ねコイン9枚集まってたんで、手持ちのコイン使っちゃったら動画終わってたんですよね。なので葛藤だったね、コインを使って動画終わるか、それともコイン使わず順位落ちてでもいいから持っておくか、もう最終的な判断が、下されたんですけど、コイン10枚溜まった瞬間即動画終了縛り。最終コースは三重空港を走っていこうと思いますけど、最初コインね4枚集めちゃうのは皆さんね多めに見てください。カスタムとキャラクターどっちもね変更して再出発していきたいと思います。三重空港ももうところどころにコインが散らばってるんで、ほんと要注意、みんなねコインにちゃんとね注視して、動画ね見てほしいです。頑張っていきます、応援の方よろしくお願いします。カズマルクス頑張れ、本当にね名前で応援してくれてるのめちゃくちゃモチベーションにもつながる、そして何よりですね元気にも、元気の源ですね。やばいもう6枚やばい、もう6枚で一応キープしておこう。下のルートコインがあるから、真ん中すり抜けの術、アウト膨らむ、レミーの牛、レストランの空豆、ローラータイヤ使っていきましょう。さあ今のところ順調中の順調なんだけど、アイテム交換超したいんだけど、まあ赤コーラ来た時はコイン使っちゃうんだけど、なので今時点で8枚以上コインがあると、あの赤コーラ何かしらのアイテム飛んできた時にめちゃくちゃ厄介になっちゃうので気をつけていきます。さあコイン危ない、いやコイン避けるのうまいな、逆にこれ取るより避けるのがうまい説ある自分。さあまたね真ん中すり抜けの術からのまたアウト、もうやめて本当にトゲゾー意地悪しないでなんですが、うわ落ちないで落とさないで、オッケー、さあ落とさないだけでも良心的トゲゾー、最後これ入れ替えしよっか、入れ替えして、うわ緑コーラのボムヘイ避けて、最終結果の方は2位、 VTuber 抜けないか、うーということで皆さんいかがでしたでしょうか。今回は夜遅くまでね最後までご視聴本当に
ありがとうございました。まだまだお便りの方たくさん受付中なんで、見ている初見さんとかお便りねまだ採用されてない方とかいたらコメント欄にねぜひとも書いてください。もしうまいとか面白いとか参考になったとかね、少しでも1ミリ感じてくれたら高評価低評価コメントで感想の方書いてくれるとモチベーションにめちゃくちゃつながるんで、ぜひとも書いてください。お気軽にご連絡もお待ちしてます。今日もね夜遅くまでありがとうございました。コロナねまだ流行ってます。減少傾向ではあるんですけども、気軽緩むとねまた第2波がね、来ちゃう可能性とかも全然ありえるので、みんなね家にまだまだおとなしくねいて、マリオカートの方一緒に楽しみませんか。それでは良い睡眠を。